衝撃的なタイヤ修理。過度な積載によりタイヤが爆発。しかし、パキスタンの職人によると、修理は意外と簡単です。まず、ゴム片を取り出し、表面を丁寧に研磨して皿つかせます。次に、硫化剤を均一に塗布。その後、生ゴムのテープを取り出し、損傷部分をしっかりと埋めるように貼り付けます。さらに、研磨したゴムをタイヤ内部の損傷部分に貼り付け、専用工具で圧着して固定。余分な部分を切り取り、端の部分にはムテープで密封処理を施します。そして、最も重要な工程である高温顆粒を介し、タイヤを専用の型にセットし、約2時間の顆粒処理を行います。最後に加熱したコテを使い、修理部分の表面を滑らかに仕上げ、こうしてタイヤの修理が完了しました。